です。イントロがすごく短くて、もうすぐに歌がね、サビのところを最初リフレインしてから一番に入っていくというような感じですね。そうですね、爽やかさを大切に、それから走り出したら止まらないというような感じ、もうあのサラサラと流れる川のように、あんまりね力まないで歌うと歌いやすいと思います。 1,2,3 ありふれた一日がここにあります。きっと明日も幸せでありますように。ね、可愛らしい女の子の願いがね、ここに込められております。もう本当にあのありふれた一日、明日も幸せでありますように、もう誰でもみんなに共通する願いだと思いますね。それがすごく共感を得るんじゃないでしょうか。で、このサビのところを歌い出してから、感想って言ったらいいのかな、ちょっとね間がありますね。 1,2,3,4,1,2 もう一回同じフレーズ 1,2,3,4,1,2,3 歩き慣れた道なのに、街路中の欅も不思議なほどいつもより違って見える。このあたりはちょっとね演歌っぽくない方がいいかもしれません。演歌っぽく歌うとねちょっと重くなっちゃうかも。もしくは完全にこの歌をちょっと演歌バージョンだよという感じでわざと演歌っぽくするか、中途半端に演歌っぽくしない方がいいと思います。ですから、まあ私もねもともとどちらかというと演歌が得意なので、どうしてもフレーズの語尾で伸ばしてしまうという癖があるんですけどもね。例えば歩き慣れた道なのにってこういう感じ、街路中の欅もこれ伸ばすところをあまり重くしないと、いいと思いますね。こういうところを伸ばせるけれども伸ばさない、自分が、ここまでもっと伸ばせるんだよ、だけども全部出さないよという感じ、全部出さないというところがポイントでしょうかね。そして可愛らしくですね、どこまで行ったっけな。でこのダラララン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 っていうメロディーが、ちょうど2回繰り返して次のメロディーに行く、まあこれはね演歌というよりは歌謡曲によくある作りの曲の作りですね。そばにあなたがいるから、でこのメロディーは歩き慣れた道なのにっていう歌詞違うけども、さっき出てきたメロディーと全く一緒になります。じゃあここ歌いますね。1,2,3 そばにあなたがいるから、きっとそれが答え、過ぎた日々に背を向けて踏み出す一歩で、ここまで歌ったらやっと初めて見る違うメロディーが出てきます。ここは今までちょっと優しくサラサラって歌ってたところにちょっとだけ強さをプラスしてください。空も風もこの手でつかめないけど、あなたの心はつかめる気がして。ここのところは少しね、歌詞を読んでもわかりますね。主人公のあなたと一緒にいるから私は幸せなのっていうね、そういうちょっと強い気持ちだからずっといたいなっていう気持ちもカッコして入ってますけれどもね、そういうものが伝わってきますから、前半のところでは優しく、ここに来たらちょっと背筋伸ばしてね、芯を通して歌ってあげてください。そしてここまで来たら一番最初に歌ったあのフレーズがやっとサビとして出てきます。少し前からじゃあいきますね。つかめる気がしてありふれた一日がここにあります、きっと明日も幸せでありますように。ですから、ちょっとスピード感もあるし難しく感じますけれども、
繰り返しのメロディーがとても多いということが分かっていると比較的安心して歌えるんじゃないかなというふうに思います。はい、それでは加藤玲子さんのありふれた一日を歌いましょう。最初にサビがあって感想があって、歌が始まる。ちょっとね、今までなかったパターンだってパターンですからパッカーンですからね、気をつけていきましょう。いきますね。もう出だし私の号令で一緒に歌ってください。 1,2,3 んでいきますかね。 1,2,3 んありふれた一日がここにあります。きっと明日も幸せでありますように。お休みです。もう少し。1,2,3 歩き慣れた道なのに、街路中の欅も不思議なほどいつもより違って見える。そばにあなたがいるから、きっとそれが答え。過ぎた日々に背を向けて踏み出す一歩。空も風もこの手でつかめないけど、あなたの心はつかめる気がして。ありふれた一日がここにあります。きっと明日も幸せでありますように。ちゃんと歌いましたか？